なんかさ、忘れてたんだよね、俺ね。買ったんだけどさ、忘れてた。そうなんですか。うん。あ、カットだって。なんかちょっと面白いねやつだったのよ。まず本命ね、これもしかして雑誌も開けてないですか？開けてない。なんか家に転がってた、忘れてた。なんかソロキャンプのこの雑誌、うん、面白そうですね。あ、分かっちゃったおお、分かっちゃった、分かっちゃった。これね、これがついてたの。ほう。ブッシュクラフトとキャンプライフのコラボ商品みたいな、うんうん、コラボ付録かながついてたのよ。かわいい。おお、かわいい。手のひらサイズ。やば。もしかして雑誌のそれより実寸大で書いてんじゃないですか？あ、雑誌実寸大だよ、ほら。うわー、すげえ。110センチで、しかも全部実寸大だ。ほら、これも実寸大。ほら、すげえ面白いっすねっていうのをね、今日はねやっていこうと思うんですけど、なんでこんなの急にやり始めたんだと。そうですね、突然雑誌の付録を持ってきました。というわけで、ごきげんようジャパラの皆様、宮でございます。ごきげんよう、のぶでーす。いろいろ持ってるんですよ。のぶくんにもね、これを持ってきてもらいました、そうですね。あとね、こんなのもうね、何のねやつだったか分かんないんだけど、かわいいですねとかね、あとこういうのね、おお、なんかブランケット的なやつっていう感じで、今回は実はね、雑誌の付録をねいっぱいね持ってきてみました。よくあるのがビーパルさん。多いですね。まあこれがビーパルの景品ですね。景品というか付録うん。で、これ今回のやつはキャンプライフのこのなんだ、焚き火フライパン、かわいい焚き火フライパン。あとはシェラカップで、ちっちゃいスキレットで、これが何かっていうとブランケットなんですよ。ちょっとお見せしますね。このぐらいのね大きさ、かわいいブランケットなんだけど、これがね、ここにボタンがあってね、こう首にかけられる。おお、はいはいはい。だからね、肩からかけられるのよ。肩掛けですね。そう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 、こんな風にねうん。肩にかけて、ちょっとね暖かくなるっていう。おお、かわいいコールマン。これ雑誌の付録だったらいいよね。これいいですね。これ結構みんなにねおすすめしてました、その当時は。最近売ってんのかどうかわかんないな。雑誌だからその時買わないとね。うん、そうですね。っていう感じで、結構ね雑誌の付録が面白いということで、ね、今回はこれ本当に料理に使えるのかっていうのをやりたいと思ってるんですよ。どうするかっていうと、これね、ノブくんに持ってきてもらいました、ステンレスのミニ焚き火台、ビーパルのやつね。これ開けていい？あ、どうぞどうぞ。どうなってんだろう。実は僕使ってないっていうね。ああ、なるほどね。ああ、ちっちゃ。うわやば。これどうなってんだろう。ー、マジでコンパクトにも程があるっていう感じですね。こういうのに、こういうのに部品4点か。できました。かわいいですね。見てこれ。お、ほら、ちっちゃいキッチンができました。かわいくね。いや、いいですねこれ。これでちょっと料理したいんだよね。そうですね。例えばほら、スノピのシェラカップ、いつも使ってるやつ。そしてほら焚き火フライパン本物。やばい、全然大きさが違います。あとニトスキ。うん。もうおもちゃ感がすごいですね。他にもショーズ B6 くん。何この小ささの違い。やばい。で、今回はこのね、こういう状態かな。こういう可愛いセットで、うん、
可愛いセットでね、ちょっとおままごと料理をしてみようかと思います。できた。でもね、めっちゃカタカタ言ってるこれは難しいぞ、この小ささは。まあでも一旦では完成。そして焼くのは山形牛。こんなでかいの焼けんのか乗るのかいけるのか。塩、本当ままごとだな。胡椒。はい、でもうまそうよ。これどうやって火つくんだ。枯れ草とりあえず下に引いておお、もう溢れ出てんじゃんこれうまくつけれるかな小枝とりあえず入れます。ちょっと火つけてみようか。着火。どうですか。お、ついたついた。来たか来たか。ですぐ燃え切っちゃうもはや焚き火台をとしてないよね地面になんかさ、金属が生えててさ、その上で火が燃えてるだけっていう小難しい状態だな。これ逆に難しいですよ。これは料理するまでいかないかもな。やばい、せっかくお肉まで買ったのにまあビーパルの焚き火台は焚き火台としては大変考慮します本当ですね。もうほら下にボンボン落ちちゃうもんね。一瞬で燃えて終わっちゃいますね。というわけで皆さん申し訳ありません。先ほどの B6 君に交代したいと思います。これで料理は難しいですね。ということでどう B6 君移動。安定するまでちょっとお待ちください。赤貝朝炊き。こやつをこのちっちゃいスキレットでね料理していこうかと思いますよ。こんなちっちゃい。もうこれだってこれ缶詰のサイズと変わんねえじゃん。私缶詰よりちっちゃいですよトロットロ。やばい、全部焼いんのかな。おお、ぴったし。いいですね。で乾燥にんにく少しだけ、オリーブオイル。あれいけちゃうんじゃない。こんなちっこいので。いいんじゃないですか。ボドボドね。塩で混ぜます。さあ OK ですね。さあうまくいくのか。豆乳。おお、いいじゃんかわいいかわいいかわいいですね。おお、いいじゃん。おお缶詰1個がちょうどぴったりあ、これでもさ、このスキレットいいかもしんないね、意外に。確かにそうですね。おお、グツグツいってるかわいい。いけんのかよ。どうだ。そして牛脂。まだ早いだろうあ、でももう溶けてきましたよ。ほらほらちなみにシーズニングはしておりませんあ、溶ける溶ける。結構熱伝導率いいんじゃないですかね。薄いからね。そうですね。それでは肉。これ何グラム肉。 92グラムたった90グラム。おお、おままごと料理なんじゃこりゃマジ
しておままごと。どのぐらい焼けてんのかな。繰り返しますね。おおうまそう雑誌の付録も捨てたもんじゃないぞ。しっかり焼けてますよ。ほら、いい音。レアうまそうじゃないですか。完成続いてあ、かわいい見えるかな、これ右に缶詰のサイズがあるの。ちっちゃすぎ。完成でございます。どうですか。 90g のわずかな肉と缶詰1個。でもこれならさソロでもいいよね。あ、確かにこれソロ1人分だったらちょうどいい量ですよ。90は少ねえよ。2枚必要ですね。お肉をカットしちゃうの。カットしちゃいますよ。これさらに小さく。おままごとっぽくね。そうですそうです。うわ、この肉絶対うまいっすよ。一口サイズにカットしました。赤身がちょうどよくて俺これいいと思うんだよね。あー、柔らかいっすよ。この切ってる感じもやばいやばい。絶対うまい。まあおままごとなんでね、いつもより少し小さめに切っております。もうただのサイコロステーキじゃん。あ、やっとシェラ登場。かわいい。これに盛り付けます。盛り付けなのね。盛り付けなのね。さすが料理長。ままごと料理完成でイす。エーイ。食ってみよう食ってみよう。いや、皆さん食べてください。俺でカメラ回してるから口に放り込んで。ちょっと小さめのやつにしておきますね。絶対うまい。どうぞ食べてください。あ、うまいうまい。いただきます。うまいうまい。めっちゃうまい。これはなんだ。つぶ貝のアヒーアヒージョね。アヒージョね。ちょっと熱いかもしれないですけど。アヒージョ。どうぞ。どうですか。あ、うまいうまい。お、安定安定。安定ですか。赤がいってるわ。コリコリです。うまっ。おい、こんな感じで雑誌の付録の調理工具、まあクッカーかなで料理ができるかというね、実験をしてみましたけど案外できました。こいつはダメ。うまく火を焚くことできませんでしいやた。これはちょっと難しかったね。ねえ、このサイズ感ではねちょっとね難しかったです。固形燃料とかだったらいいかもしれないですね。あー、なるほどね。固形燃料ねまあ五徳みたいに使うって感じですね。っていう動画になりました。皆さんね本屋さんに行って結構キャンプ雑誌こんなのねあったりとかするんで面白いかと思います。それではご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。チャンネル登録よろしくね。